純也、八王子線の場合。今回は八王子駅から交通の不便な北西部にルートを引く。中央線から直通なら東京駅から乗り換えなしだね。現状バスアクセスの市役所前に駅を置く。住宅地を突っ切っていく。沿線の整備と一緒にやらないとね。大分郊外だがまだ住宅はある。南に向きを変える。全体的に利用は少なそう。これ以上はさすがに無理そう。五日市線に勝てるかな。